酒もお菓子もいろいろありましょう。私なんかこう見えても京都には少々詳しいんでございます。舞妓さんなんか私が指をパチンと鳴らしただけでどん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 来ちゃいますよ。ほら来た、冷ややっこに出たやっこ、今日はパーッとやろうじゃないか。おいおい、なんだ冷てえな、なぜ行くか。おいおい待ってくれ。それでは始めましょう。ようこそワーズワースの庭へ。大文字の送り火が夜空を焦がすと京都の秋の始まりだ。瓦屋根に注ぐ日差しも目に見えて優しくなっている。秋の味覚が手招きをする。そして祇園、あでやかに装った女たちが美しい京言葉で旅人の心を惑わす魔法の街。さあ京都が呼んでいる。この番組は資生堂、日産自動車、JT とご覧のスポンサーの提供でお送りします。1年まだ明るいのにこんばんはというのも妙なんだけれども。そうですね、でもとうとう来ちゃいましたね、京都にね。本当ですね、今日は秋のスペシャルということでこの番組もスタジオを飛び出してここ京都にやってまいりました。秋の京都の魅力満載です。どうぞごゆっくりお楽しみください。京都の秋は観光の季節である。9月から11月にかけてこの町を訪れる観光客はおよそ1000万人にも及ぶという。みんな何を求めてここへやってくるのだろう。古き良き日本の面影。秋の京都の魅力といえばまずは味覚です。京の台所、日本一の市場と呼ばれる錦市場。京料理のプロたちが材料を仕入れにやってくるこの市場にも厳選された秋の味わいが並びます。春のタケノコと並んで丹波の松茸はぜひ京都で食べたい一品です。食べ歩きもいい、寺巡りもいい。しかしもう少し深くこの町の魅力を知りたいと思い始めた時、なぜか祇園という地名が気になってくる。修学旅行で訪れた少年の日、ふとすれ違った舞妓のかすかな微笑みが脳裏によみがえる。祇園、そこには一体何がある。祇園は第一にお茶屋の町。座敷を提供し舞妓や芸妓を呼び、そして仕出し料理などを手配してくれるのがお茶屋です。現在100軒余りあるお茶屋はどこも一元さんお断り、つまり紹介してくれる人がいない限り敷居をまたぐことはできません。とはいえ祇園はお茶屋だけではありません。奥の深い夜遊びのできる町、それが祇園です。スタートは祇園コーナー。ここでは舞妓たちによる京舞などの伝統芸能を見ることができます。1時間に凝縮された祇園のエッセンスというわけです。そしてお茶屋とお茶屋の隙間には気軽な遊びのスポットも次々と生まれています。ここもその一つ。外観はお茶屋と変わらない伝統的な日本家屋ですが、中はオールディーズのロックンロールを中心にしたライブハウスなのです。表を通りかかっただけでは想像もつきません。これもまた祇園のナイトライフです。こちらも一見お茶屋風ですが、よく見ると3階建てのビル。エレベーターで地下に降りるとモダンなカウンターバーです。いらっしゃいませ、おいでやす。店の名前サッコーは舞妓が芸妓に変わる前の一時期に言う髪型のこと。その名を取ったオリジナルカクテルは甘酸っぱいカシスのリキュールを使って
初々しさを表現しています。江戸っ子でありながら京都にも並々ならぬ関心を持つ三木助師匠、今回は本格的な祇園の夜遊びにチャレンジする。過去と現在が巧みに同居している町祇園、そこで腹ごしらえに立ち寄ったこの店、何やら中途半端でない美意識を感じさせる。この店は京都でいうおばんざい屋、つまり日常的なお惣菜を食べさせる店だ。古い伊万里焼のコレクションをここでは惜しげもなく使っている。メニューは切り干し大根やひじきといったポピュラーなお惣菜はもちろん、トムヤンくんのようなエスニック料理まで。しかしここは秋の京都、松茸を食べない手はない。おう、秋ですよ。お客さんはどうですか、この舞妓さんとか。あれは結構、はい、あのご利用いただいております。あ、そうですか、はい、そうと、ここへ来るとお茶屋に行かなくても舞妓さんに会えるですね。タイミングが良ければ、ね、タイミングさえ良ければ、はい。古めかしい装いの下にとびきりのおしゃれ心を隠している町、それが京都と見た。いや、虫の音がね、いいです ね、 ね、これ秋の京都、綺麗ですね、堪能してます。堪能してます。とにかく秋と言わずね、うん、春と言わず冬と言わず、夏とりあえず京都ってやっぱり胸がワクワクしますよね。なんか知らないですけど ね、 よろしくね。松山さんも、はい、もう世界中を回られてあれなんですけど、京都生まれなんですか。そうです、東山なんですよ。生まれも育ちも23までいましたから。ああ、じゃあもう完全な京都人。23秋やってますよ、秋、うん、ああそうか、うん、ここは古いんでしょ。ここはこの中村坊さんというのは実はもうすごい古い歴史のあるね、料理屋さんなんですよ。そうなんですか、うん、祇園八坂神社の境内にある料亭中村楼。桃山時代門前茶屋として始まり、450年の歴史を持つ京の老舗です。数多くの皇族や文士たちがここを訪れ料理を楽しんだことでも知られます。今夜の献立は京都の秋、この季節でしか食べることのできない一瞬の味です。中でも欠かせないのが松茸とハモの土瓶蒸し。松茸から染み出る秋の香り、京都の秋がこの土瓶の中に凝縮されています。いい香りがしてますね。もう行ってますね。私は代表でお毒味を、はい、秋ですよ。秋ですか。間違いない秋ですよ。ほらもうこれで春だってやつがやったら引っ張られちゃう、うん、いや他にもね、秋の懐石料理が今私たちの目の前にね並んでいるんですが、秋のこのね食べ物っていうのはこういうのがあったんだなっていうのを思い出させてますよね。食欲の秋っていうぐらいですからね、うん。まあ私たち今この中村楼にいるんですが、ちょっと場所をねご説明しましょう。改めて、はい、これが京都ですね。今私たちがいますのはこの八坂神社の中に中村楼があります。そしてすぐ横に行きますと祇園、この南座、はい、安助さんですからこの祇園でよく遊びになるんでしょう。いやいや、劇場に出てるんですよ。その後こちらの方でお遊びになるんでしょう。いやいや、まあまあまあ、それはいいんじゃないですか。今日はね、後半の VTR でこの祇園での遊びを極めようと、はい、そういうものが出てくるんですが、はい、この祇園の遊びっていうのでよくお茶屋さんって出てきますよね、はい。まあ、お茶屋さんはどっちかというと、スペースを貸す場所なんです。劇場みたいなもんですね。我々で言うと座敷を貸して、そこで客と芸妓舞妓が出会う場所を設定して、でそこでお酒や、まあ、こういうちょっとした魚を出して、うん、その分でこういくらか儲けるというか。そうそう、だから、おかみさんという役割はですね、まあ、コーディネーターみたいなもんで、お客さんの好みに合わせて、じゃあそれだったらあそこのお料理がよろしいでしょうってんで料理を取ってくれて、うん、今の時代だったら、まあ、帰りの車だとか、まあ、いろいろ手配あるじゃないですか。その遊びのプロデューサーがいるわけです。詳しいですね。そうそうそうって、ね、こっちに聞いた方が早いじゃないですか。いやでもね、それはやっぱり南座なんかでちょっと汗ばんでますよ。暑いんですよ。もう遊びで言うとどこを抑えればね、楽しくなれるとか文句を言われないみたいなのが、まあ、変な話こう
東京だってあるじゃないですか、ここの人がいいんだからここは騒いだって平気だっていうね、それがここの町はどこを抑えれば騒いでいいっていうツボが分かんないんですよ、でもいい緊張感があるってことですね、そうなんですね、これがねそうたまらないんです、たまらないですか、たまらないんですか、それはねちょっとねそれを探ってもらいたいんですけど、ですからね、私がちょっとですね、まあ、八足さんお分かりでしょうが、いえいえ、私はあえてですね、初心に帰って一から擬音を勉強しようと、なるほど、擬音のいろはかからちょっとね、その三木助さんのね一から擬音探訪入門編をご覧いただきましょう、バッチリですこれ。お茶屋遊びへの道は旅館選びから始まる。祇園八坂神社の傍らにある旅館畑中、水を打った石畳のアプローチが期待感を煽る。あの桂木日助と申しますけど、ようこそお越しやす、お待ちしておりました。失礼します、いいですか、はい。現代的なロビーを通り抜けて離れの客室へ、するとそこはもう紛れもない京都だ。失礼します、あ、広いですね。ホテルと和風旅館の良さを取り合わせたこの快適さはさすがと言えよ。しかしこの宿を選んだ理由はそれだけではない。お茶屋遊びだ。京都で一流の宿に泊まれば、その宿からの紹介でたとえ一元さんでも祇園のお茶屋に上がれることもあるという。果たしてこの宿ではそんな願いを叶えてくれるだろうか。はい、わかりました。大丈夫ですか。はい、あ、じゃあ一つよろしくお願いします、はい、お待ちをしておくれやす。夕暮れを待つ。お茶屋の手配ができたというおかみの知らせ、年甲斐もなく胸が躍る。ほな一丁行ったるやないか。ごめんください。はい、あ、すいません、桂と申します。はい、どうも、こんにちは、どうぞ、ありがとうございます。来てしまったお茶屋の座敷である。今宵旅人をもてなしてくれるのは芸妓の勝間さん、そして舞妓の久葉さん。まばゆ、ただもうまばゆ。あ、関東ですか。そうだよ、どこだと思ったの。いや、関東そうだよ。話をするとまだあどけない。舞妓は10代の少女なのだ。普通は3年から4年舞妓を務め、その後大人の芸妓になる。ちょっと待ってくれ、押すな。くれ、押す。ほら、それだよ。なんでだろう。できる？一応。ちょっと待ってよ。じゃあちょっと。これは一つのグラスでビールを汲み交わすとき、そのグラスを注ぐ配線という作法。こんなちょっとしたマナーにもお座敷遊びの奥深さが顔を覗かせる。一回ここでグッて力を入れるんですね、うん、で、フッって感じで、あ、そうそうそう、そんな感じ。もうちょっとこう、あったあった、こう、あの、そこの水をこう、あ、ここまで、ちょっと、まあ、一回ないで、あの、泡がここまでね、あの、残ってるのをきれいにするのが、もうちょっと今練習だって言ったのにグッと押し付けたろ今上から。いや、やっぱりこう泡が一瞬たりとも客を退屈させないこと、まあ、彼女たちの和芸はそのためのしなやかな武器なのだ。今この町に芸妓は100人、舞妓は27人、その数は長い間少しずつ減り続けている。女は怪物である。裏若き舞妓に芸妓が大の男をもてあそぶ。男は夢見心地でもてあそばれる。祇園はもともと八坂神社の門前町でした。ここにお茶屋が軒を連ねるようになったのは江戸時代になってから。初めは参詣人にお茶を振る舞う程度でしたが、やがて舞などの芸を見せる芸妓や舞妓が現れます。明治にはますます繁栄、お茶屋は500軒を数えました。中にはアメリカの大富豪モルガン家に嫁いだお雪のように国際的なロマンスを繰り広げる女性も登場。
いつからかこの町の主役は芸妓、舞妓、お茶屋の女将といった女性たちとなり、男性は裏方に徹するという仕組みが出来上がったのです。舞妓たちの頭を彩る花かんざし、月ごとに変わり舞妓の年齢によっても使い分けられる祇園ならではの美しい工芸品です。この花かんざしも男性の手で作られています。定永光夫さん、花かんざし作りを一手に引き受ける金竹堂の四代目です。絹の羽舞台で花びらを作り、一枚ずつのり付け、それを絹糸でくくる。手の込んだものは一日に一つしか作れません。今はもう来年のものを作り始めています。これは梅の花をかたどったもの。春浅い2月、舞妓たちの黒髪に咲くのです。舞妓が履く高下駄を祇園ではおこぼと呼びます。その履き心地を決めるのが鼻緒の揿げ方。細やかな神経が必要な仕事です。祇園の舞妓たちが絶大な信頼を寄せる履物や、チョボヤの桜井勲さん。やっぱり女の人相手の境な、ね、お茶屋のおかみさんとか芸妓さんに可愛がってもらわんとね、やっぱり生きてここでは生きていけない。着付けは男師と呼ばれる人たちの仕事。今ではたった5人になった男師が祇園の舞妓芸妓全員の着付けをします。その他にも舞妓の志願者に面接して置き屋を世話したり、舞妓が芸妓になる時の挨拶回りをエスコートするのも男師なのです。舞妓は裏方の男たちが腕を振るって作り上げる一つの作品とも言えそうです。1回のお座敷は2時間が一つの目安だ。その間次から次へとさまざまな遊びが飛び出す。ビラ船船お池に帆かけて出荷しょ何がおかしいんだ。手のひらを小箱があるときはパー、相手が小箱を取ったときはグーにして出す。ただそれだけのことだが、酔っていると実に難しい。ぜひお試しあれ。負けました、負けました。お茶屋で過ごす2時間は心よいめまいの連続だと。まあね、こういう緊張してるような嬉しいような何とも言えない表情でした ね、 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 ね、楽しいんですけどね。どうだった？楽しいんですけど、ふっと気がつくとね、こっち側にカメラがあるっていうのはね、やっぱりこう、じゃあ違う顔なんだ、さっきのは。そう、え、本当の顔じゃないんだちょっと待ってくださいよ。まあまあまあいいじゃないですか。だけどやっぱり女性の言葉っていうのは大事ですね。だって京都の言葉ね、これはたまらないですね。関東の乱暴者がああいう言葉を使うし、舞妓さんが来てお兄さんとか言ったら、とりあえずまあ嫌な人はいないよねだけどやっぱり言ってみてもよくわからないのは、そのお茶屋のシステムっていうやつですね。でもスタッフから調べたりすると、一人で1時間いてビール1本で女の子を一人呼んだとして1時間話したとしたら1万5000円ぐらいだろうって。そんなに安いかな。まあ、そういうのもあるし、例えばまあ一流と言われてるところでね、お料理いっぱい取って、美味しい、まあ、季節のもの取って、それは大変ですよね。もうあのたくさん踊ってもらってね、地下さんもいっぱい来てくれて、本当のもう昔風のこう豪遊、お大事に遊びするとやっぱり100万円に近い金額になっちゃう遊びもあると。すいません、ごめんなさい、舞妓さんと芸妓さんって言いますよね、これどう違うんですか？先生、一つお願いします。もうこの道何十年舞妓さんっていうのは大体だからもう普通10代でしょ。中学卒業してデビューするわけでしょ。で大体二十歳ぐらいと前ぐらいに芸妓さん。二十歳過ぎちゃうともうね、舞妓っては言えないですよね。言えないんです。言えないです。僕だから舞妓ってやっぱりちょっと遠が経ってきたから。まあじゃあ29の私はどうなるんですか。もう大変そうですか。やり手ババになっちゃいます。そんな。おばあさんですよねいやいや、まあ、それは芸者さんとしてはもうそれはもう一番脂乗り切ったいいとこでしょう。それでね、あの舞妓さん成り立ての時は、上唇には紅塗らないんです。
下唇だけなの。そうなんですよって、なんで今まで隠してたんですか。隠してない。その選別の仕方を隠してない。なそこはどういうことですか。上唇に塗らない。塗らない。まあ、あの白く塗ってますよね。で下唇だけこう。うん、1年ぐらい出て1年ぐらい経たないと上を塗っちゃいけないらしいですよ。ちょっと生めかしいじゃないか、上も描いちゃうと、うんうん、下だけ。あと襟なんかも最初はまあ華やかなね、刺繍のしたような可愛いのをしてて、はい、だんだん白い襟になってっていう、だけど難しいですね、やっぱり あそこでモテるっていう風になるには、うん、なんていうのかな、お金じゃないっていうのがすごく、それはもう絶対そうだね、うん、匂いとしてしますでしょ。それ一番嫌がるでしょ、うん、逆にやっぱお金と、それからね、やっぱちょっと芸事ができた方がモテそうですね、あそこは。一緒になんかこう、いや、できなくてもいいけど、それをやってる人たちだから、それに対して理解のある方がいいでしょうね。なんかもう木助さん見てると、マニュアルをこう聞いて、うん、もうこの世界にはまり込んでしまったっていう感じがするんですけど、これはね、これはハマった方がいいですよね、一回ね、変な話、これ年取ってハマったらえらいことになりますよね。そうでしょうね。実はですね、はい、とことんのめり込んだすごい人がいるんですよ。ちょっとご覧いただきましょうか。見たいな。バンドやそすけさんとか言わない。バンドやそすけだって自分で言ってんの。祇園は華やかな迷路だ。これまで数知れない男たちがこの迷路にさまよい込んだ。その中には文士と呼ばれる人物も少なくない。舞妓たちと宴の後の雑魚寝を楽しんだ夏目漱石、後々まで愛称された祇園小唄の作者永田幹彦、奥ゆかしい色里の景色と祇園をめでた谷崎潤一郎、そうした中で最も深く祇園と関わり、祇園を歌に詠み続けた一人の歌人がいた。ゴンドラの歌の作者としても知られる吉井勇。少年時代から憧れていた祇園に彼が初めてやってきたのは21歳の時。以後生涯にわたってこの町に魅せられます。このぐらい部屋で食台のろうそくの明かりでですね、初めて京舞を見たわけでしょ。そのしっぽりとしたところ、そのあでやかさ華やかさが、まあ、その舞に惹かれて、まあ、陶酔していく。それとそのもう一つは、吉井自身がその一番惹かれたとして書いていることは、その舞妓さんたちの優しい京言葉に惹かれた。やがて伯爵だった吉井の家は没落し、最初の結婚にも失敗して、彼は放浪の生活を送りますが、そんな彼の心を癒し温かく迎え入れたのは祇園の女性たちでした。祇園の女性たちにとっても吉井は心を許すことのできる良き友人となりました。祇園で最年長84歳の芸妓春優さんは、そんな吉井の思い出を今も胸に抱いています。春優さんは吉井が晩年最も贔屓にし親しく行き来した芸妓の一人です。吉井先生って言ったら温かいお父さんみたいな感じでしたな。うん、飲まったかって言われへんのね。何時間でも飲んだ。また呼んでほしいというそういうものをみんなにこう与えてはったと思う。自分が与えてはんのと違って、自然にそういうもんが先生から湧いて出てた。会いたいと思うまま、だ残ってますね。お目にかかりたいと。吉井はお気に入りの芸妓や舞妓を連れて京都のあちこちを散策した。特に初夏、鮎の季節になると、この嵯峨野を行く吉井一行の姿が見られたことだろう。嵯峨野の奥、鳥居元にある平野屋は吉井が行きつけの鮎料理屋である。ここに彼が残した掛け軸がある。我を忘るる我、美しい京都の四季と祇園の女たち、厄介な現実を今は忘れよう。香ばしい鮎がそんな気持ちにさせたのだろう。吉井は昭和35年に75歳で世を去るまで京都に暮らした。最後に住んだ家が銀閣寺にほど近く、今も残っている。ここにある遺品らしきものはただ一つ、火鉢だけ。
何もかも遊びに費やした生涯だった。いかにも祇園に第二の故郷を見出した王道の歌人らしい。晩年の吉井の最も大きな仕事は、祇園の芸妓舞妓たちにとって年に一度の晴れ舞台、都踊りで使われる曲の歌詞を書くことでした。戦後都踊りが再開したのは昭和25年。吉井はその復興に力を注ぎ、またこうした祇園の芸を東京へ紹介するためにも奔走します。そんな吉井が70歳を迎えた昭和30年、祇園白川のほとりに彼の歌碑が建てられました。歌に書くに、祇園は恋しぬる時も、枕の下を水の流るる。舞妓たちと天王口、そのいたずら口を叩き合い、心地よい気持ちで中井さんの膝枕でうとうとしたような状況があったんでしょうね。祇園を愛した吉井勇は、また誰よりも祇園に愛された男だったのです。祇園に愛される男の条件とは何なのだろう。金や権威をちらつかせないこと、そんなものはここでは少しも珍しくはない。アメリカ育ちの前奏ヘンリー・ミトワ氏は30年余り京都に暮らしてきた。時折招待される祇園の座敷は日本文化ウォッチングに格好の場所。座敷は遊びの場所でありながら、男たちの人間性が問われる厳しい試練の場でもある。一気な病気だね、私。あ、はい、これが遠ざかってるちゅう。え、あ、わかりますか。ハリユーさんと粋な会話を楽しむのも並大抵のことではない。楽しいですよ。まあ日本ならではのやっぱりもてなしっていうのかな、風流っていうのかね、ちゃんとした遊びができなかったら人間じゃない、遊び方っていうよりは人間そのものよね。そのものができてれば、それなりのきちんとした遊び方ができてるもんだと思うね。祇園は男を磨く、そして女も。C'est toi qui as suivi cette affaire ? Bien sûr. キャスターハーモニー、一つ上の柔らかさ、キャスターマイルドボックス。これがいい。これがいい。これがいい。エクセレント。エクセレントな温かさ、石油ファンヒーターは三菱の E。 これがいい。三菱の Q シリーズ。まだ暑さの厳しい8月1日、祇園の街を清掃した芸妓舞妓たちが行き交いました。八朔と呼ばれるこの日は、日頃世話になっているお茶屋や芸事の師匠に挨拶回りをするという古くからのしきたりです。舞妓たちを取り囲むカメラマンの群れ、その中に彼女たちから先生と呼ばれる溝淵さんの姿があります。
彼は祇園の町と舞妓を取り続けていることで知られています。その出会いは22年前、就職のため京都へやってきた時に遡ります。初めて祇園というところに、まあ、通りかかったというか、初めて舞妓さんを見て、なんか不思議な世界っていうか、それで、まあ、祇園をずっと撮ろうということで撮影を始めたんです。溝淵さんは舞妓から芸妓へと少女たちが成長する姿を記録してきました。見せ出しして、それから、まあ、半年、1年目っていうんですかね、そうなるともう本当にこう見違えるほど変わりますね。一つのこの信念を持ってやってるっていうんですかね、それはまあ祇園町全体でそれを見守ってるっていうか、まあ稽古をしたりとかですね、それでまあ人と接したりとか、そういう面でうんと成長するんじゃないかと思いますね。祇園は少女を美しく賢い女に育てる。祇園で生まれ、祇園で80年余りを過ごしてきた春優さん。祇園って一体どんなところですか？祇園末端の土にはかないまへん。土が人間を育てる。つまりそこに染まないっていうことか、染んでるっていうことかね。そういうこと言わはった芸妓さんがあったわ。うん、何ぞ向こうでそういうように思っておくれやんやろうね。やっぱり祇園町、遊ぶなら祇園町でということどしやろうな。祇園の土の魔法、それは青年を法灯へ誘う、傷ついた男の心を癒す、少女をもてなしのプロにする、どれもこれも遊びを通してだ。お座敷遊びを知り尽くした人のもう一つの楽しみ、それは馴染みになった芸妓や舞妓を食事に誘い出すことで、ご飯食べと呼ばれます。前衛的なインテリアが祇園でも話題の割烹タンタカ、その昼下がりのカウンターにご飯食べの一行が陣取っています。この日、舞妓たちを率いているのは萩井正雄氏。20代から始めて30年近いお茶屋遊びのキャリアを持つ名うての遊び人である。もうそんなのあっという間に、舞妓やお茶屋の女将も彼にはすっかり打ち解けた雰囲気だ。遊び人は人を遊ばせるのもうまい。やっぱし本来はやっぱし芸を今見てスナックとかクラブとかがないから、お座敷でやっぱお遊びなんやけど、そのお座敷遊びを楽しんだらもう他の遊びできへんねん、面白うて。そこでお客が芸者や舞妓に、もともと呉服商だった彼はお座敷遊びで習い覚えた芸を披露する場所が欲しいと、ついに自分の店まで持ってしまったのだ。人が歌いような歌を歌うのがお客中の楽しみだね。あれがあいつ知りおらへんさか、わし今度行ったら絶対わしがこの歌聴かしてやろうちゅうので、昔の人は遊びでも勉強したはって。そんなも遊びをねきっちりできる人は商売ちゅうのも自然とできるって。遊びを養成人は商売絶対上手にできへん。一生懸命遊ぶちゅうねえな。何でも遊びも一生懸命ええわ。一生懸命。芸妓さんもそのようにね、ずっとね遊んでくれはりました上手に。そしたらこの人はやっぱり ここでいっぺん自分が遊びちゅうもん覚えたいと思って来てはるちゅうのは肌で感じるもんな。うん、乗ってくれはるとやっぱり芸妓さんも遊ばしたんよってこうなるし。おい、あおや、なに、ドドイツ、小唄、新内、座敷が生み育ててきた芸の数々だ。そんな芸を楽しもうという人たちで、今夜もバー萩井のカウンターは満席。これもまた祇園の味わい方なのだ。機械仕掛けではない、
マニュアルもない。人が人を楽しませること、そんな単純で厳格なルールが今も守られている遊びの街、それが祇園だ。だから祇園は懐かしい。祇園の女は傷ついた男に弱いという説がある。いやしかしね、あの子が綺麗この子が綺麗なんて言ってるんじゃダメなのよ、やっぱりこう、はい、お互いにお客とね、芸妓がこう人間をお互いに勉強し合って磨いていく場所だっていう人生の学校ですよ、ね、ここは学校、学校、授業料の高い学校かもしれない。ちょっと永遠に卒業できない、永遠に卒業できない。これなるほど。だけどやっぱり一元さんお断りっていうね、うん、そのまあ言うなれば会員制みたいなことを歌ってるわけじゃないですか。一元さんお断りって言ってもね、あの一度誰か信用のある人に連れてきてくれた客の顔全部覚えますって断言しますから、うん、だからもう要するに信用のネットワークでもあるし、こう友情のネットワークでもあるし、結局人間は規則では縛れないけど信頼では人間縛れるから、うまいことおっしゃ、ね、祇園の街で何を習ったの。いやいや、でもそう思わないですか。それは確かにそうですね、うんうん、この人を裏切らないっていう、その一番人間の良心の働くところでカチッとロックしてるっていうことでしょうね。それがやっぱり一元さんお断りってよそから見ると冷たそうな、うん、見えるけれども、ね、でも実は中はすごく温かい世界ですね。そうなんですね。なんていうのかな、その一種のこうパラダイスっていうか、うん、浦島太郎現象と呼んでるんですよ。みんな浦島太郎みたいになって、こう祇園は竜宮城なのかな。太陽ひらめが舞い踊って、そうそうそう、で帰ってきて感情が見ると真っ白になってしまう。そうそうそう。うちも何もなくなってしまった。いや僕ね、18ぐらいになってね、まあまあ一応高校卒業して、はい、それでまあ大体もう同い年の舞妓さんとかいて、一月南座に初めて出た時、一月間京都に滞在して、僕帰りの新幹線で泣きましたもん。なんで？寂しくて。何が寂しかったの？いや何がっていうか、そのこんな楽しい一月が今までの人生にはなかったと思ったもん。竜宮城と同じ。そうそうそう。帰りの亀の背中が新幹線で。本当に。でも本当ね、今日はねいい勉強させてもらいます。僕はね、またね一から。今度京都の街を勉強してみようかなという気持ちになりましたよ、実はですね、今日が私はラマジャーさん最後なんですよ。河野恵子さんが今日が最後なんですって、あ本当なんですか。安助さん本当にありがとうございました。とんでもない、本当に僕は非常に寂しいんですが10月以降もねワーズワースの庭で続きますので、どうぞ視聴者の皆様どんどんこの世界にはまり込んでください。僕のレギュラー感が決まったはい、突然ですが小生、この手紙を届けにしばらく旅に出ます。絶対に探さないでください。実は私もそうなの。グッ、ウィリアムを探しに遠い町へと旅立っていくのよ。探し案内でくださいね。だって私見ての通りホゴソンでしょ。本当だ。それじゃ初めて会ったけど、うん、もうこれ会うこともなくなるからね。そうね、うん、チャオ。次回ワーズワースの庭でご期待あれ。じゃあ月下でしびりだ、二人ヒットと山やどりほんまどこどん。来週のワーズワースの庭で秋のスペシャル、極上道楽者への道。数々の道楽者たちがこの番組を通り過ぎていきました。彼らの姿を探っていくと、そこにはあるキーワードが。あなたを魅惑の道へご案内いたします。